週7で働いてた子に。で今回ね、給料の話をしていきたいと思います、ね、アリーバの僕が知ってる知識ではやっぱり日語とか見ると $23.66 っていうの書いてあるんですけど、それは本当なんですか？本当です、ね、実際で $23.66 っていうのはそこの相場みたいな、最低賃金が $23.66 でもやっぱりキャッシュジョブとかはやっぱりそれよりも17、8とか、うん、でそこのでもファームは悪名というか、そのいや悪名ではないよ、特に、うん、それもレジュメを出して人づてに聞きたい、23.66 の状態で2人とも今のした仕事をしてたってことですね、うん、でリュウピ君の場合は簡単に計算してもらって、大体でいいんですけど、月収みたいなことを教えてもらいます。あ、月収週一番多く働いて1日9時間半で4日半で860、うんうん、最低で750、全然いいね。もしもう1日フルで働けたら900ぐらい、祝日ハハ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 ハ2週間に1回給料日があって、はいはい、それで1700とかだったから、手取りがね、手取りが1700とか、はいはい、あ、うん、あ、1500とかだ、手取りが、うん、なんだね1500、でも1700の時もあった、なんか、遅い時とか、うん、月だと1500だと3000だね、3000ぐらい、うん、素晴らしい、ありがとうございます。だいたい3000ドルぐらいはまあもらえるかなって感じ、うんうんうん、マリーマでは、うん、いや、僕はね、うん、38時間以上超えたら15パックで時給26ドル、すげえ。でもタリーとかとダブルってやるしっかりしたところは、ファンはなかったけど、僕は週7とか働いてたから、1週間週7で働いてた子は、そう、引く前は1500とか、そう、僕結構無事にかってます。バナナで間に合いますよね。すごい美味しいじゃないですか。バナナのバディング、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 あ、バッグね、バッグ、バッグのバディングね。1週間38時間です。60時間ぐらい僕は多いとか、1週間で、結構1ヶ月とか2ヶ月続けられて、でもそれはもうきつすぎるから自分で休めたりとか。あ、で手取り1300が4週間続いちゃう、それやばすぎる、行っちゃう時もあったってことですね。それもマリーバに直接行って、そう、僕とりあえず同じ同じファンで、でも自分ではやれないから向こうがポジションをあてがうっていうか、そう、レジュメ渡しに行ったんですか、やっぱり。そうです、そうです。ちなみに浩二さんどんぐらいで取れたんですか、その仕事は。マリーバついて1週間。わあ、結構いいっすね。そう、でも結構運が良くて。何月頃でしたっけ。9月末で、結構採用されない時期に、そうなんだ、そう、ファンにそろそろシーズン入るぐらい、なんかでもね、そのアプライしに行って、ファンまで野宿してて、目の前で浩司さんが野宿したの。そうそうそう、すごっ。たまたまその社長みたいな人とまあ連絡取れて、まあ中で寝てきやみたいな感じ、そんな感じだったの。すごー、初めて知った。